煉獄帰んなきゃ言ったけど、今もう火力で押し切んだよ。ウルフドラゴン、これがウルフドラゴンだってとこ見せろ。くじける心、ウルフドラゴン、きたー。おい、やっぱバース、何メラゾーマとか節約してる感じ。スノードラゴン、違う、ウルフドラゴンじゃない、ドラゴンウルフ、わからん、こいつの正式名称わからんけど。いや、まあ見てろって、俺のこのギャンブルストーンで、ギャンブルジジイじゃねえの、ギャンブルストーン、誰ももう何にも楽しみにしてないこの石、お前らが全く期待してないこの石がどんだけやべえかと見せろ。俺もね、自腹ルンバは一体作っとこうと思ったんだよ。そこで導き出されたのが石だったんだよ。もうこんな、もうでもこれウサギはやばいわ、ウサギやばそう。いきなり当たりたくないやつ当たったやん、これ。こういうパーティー、身代わりとか何もしてきませんみたいなパーティーが一番やばい。でもこれに勝てたら理論上何でも勝てる。渋谷、まあいきなりスカラは消えた。あ、やばい、 AI 設定がやばいかも。これ俺自腹ルンバしてくれるこいつ。ナイス。でもぐるぐるボディと相性がいい。え、神じゃないこれ。自腹ルンバ、まず1回行動、2回行動、なんで、なんで殴ったこいつ最後、意味不明なんだけど殴ったの。え、なんで殴ったお前、強い、で強い、血ブレーキとキノコついてるから。で1回行動、あ、ギャンブルボディ、ギャンブルボディな、そういうことだよ、言ったよ、おい、ギャンブルなんだよこいつは。ジバルンバ、ジバルンバ、ジバルンバ、韓国じゃん、勝て。で、あとは切断されなければ勝ち。ジバルンバ、ジバルンバ、うわ、本来はこれにいきなりスカーラがついてんだぜ。おい、どう、いやー、タモリとか余裕でしょ、これ。こういったら差別点で言えば、ブレイク持ってる分、チノコツ持ってて、あれもいいし、回転率もいい上に、相手のメタル系をブレイクできるっていうのはさすがに強いんじゃない、命に変えても守る。鏡、悪ガキ。鏡、え、凍てつか波動でしょ、大丈夫。凍てつか波動、え、読まれた、空裂弾、硬い、硬い、ジバルンバ、ジバルンバ、それはない、強い、強い、いや大丈夫大丈夫、これ大丈夫、絶対大丈夫。まずシャンタク死ぬから、とりあえず凍てつか波動読んでる、あ、大丈夫。でもこれシャンタク先に死んでバーザックスロスベイク、これ知らないから、石硬いから、うん、で嫌がらせで捕まえて、ジバルンバ、ジバルンバ、つまり勝ちか、なんならジゴスパーク、これなんならジゴスパーク、これジバルンバ、ジバルンバ、根に持たれて、だけど根に持たれるの分かってるから、ジゴスパでしょっていけない、いけなくて、でもさすがに勝ったから戦うでいいでしょ、これ強いぞ。あ、やばい、これあれだ、ジバルンバミラーだ、これジバルンバミラーです。相手ジバルンバ2体いる、いやー、これさ、スクルトでさ、ダメージ無効とか出せた方がいいか、俺、いや、マホトーンは絶対田中に座れるから、いや、あれか、あ、でも待って、凍てつか波動、スマッシュ、うーわ、暴走した、うわ、2回行動だ。問題は、ストーンスライムが、ちょっと魔法カンタはできないらしい、これ3回凍てつく波動、これ、前のターンにこれだったか、え、痛すぎだろ、いや無理だ、
え、これ最大動かれたら無理だわ、そりゃ。リーズレット。てか思った以上にストーンスライムがジバルンバの対戦ない。もっと守ってくれると思った。お前真ん中のうんこ何？ギャンブルうんこだよ。俺のギャンブルうんちバカにしてる？これで多分消しとる。そっちを捕まえて煉獄かい。捕まえてジバルンバ。あ、でもやばくね、これ2体死んだの普通に。2体死んだの終わりじゃね、これ。爆風ガードスペシャルつけてないんだけど俺。甘い息、甘い息は大丈夫。勝ち？これは勝ったの多分。え？信じられんぐらい入ってくる最後。これバースト後乗りの火力なの。ジバルンバした時の賢さじゃなくて、ジバルンバが当たった時のこっちのステータス依存なの。ジバルンバの安定感やべ、なんかそこまで考えなきゃいいのに。牙を絶対弱いじゃんこれ。790でしょこれ。790食う、これ食わせていただきます。こんなん食ってくださいと言わんばかりのパーティーじゃね。ちょっとジバルンバをメタルためにストーンスライムにあれつけたい。ストーンスライムやっぱ火山のやつだったか、つけるの。火山つけるべきだったか。え、食らいすぎ、お前。お前食らいすぎだよ、いくらなんでも。これやばいか、これ。これ、ま、負けじゃね。相手のゴブリンが身代わりしてきたらきつい。で、これで剥がされる。死亡？ちょっとさ、くらいすぎじゃない？なんでこいつこんな痛いの？なんか他のやつとダメージの入り方が違うんですけど。ギャンブルボディってあれだっけ？食らうダメージ増えるんだっけ？いや、しかもこいつくじけぬ心あるんで。そうだった、そうだ、こいつまだくじけぬ心もあるわ。ギャンブルボディだけじゃねえ。天上天下ゆいが独尊。キュウリ、玉ねぎ。これに負けたら引退だろ。ちょっといてつく波動軍団が多すぎたらもう20ミガ割り張るしかない。切断するか、これ世界を断つ切断くるか。ヨグラ痛え。え、待って、お、すげえ痛いんだけど。ストーンスライム死んだけど。くじけるな、ダメだあいつ。なんか呪文とかに対してとんでもないぐらい弱い。普通のやつの3、4倍ぐらい入る。シャンタクとかリリパッドの方が耐えるんですけど。ギャンブルうんち、マジでただのうんちって。あ、ドラゴンウルフ L サイズ来た。ラブリーが来たな。身代わる、身代わる関係なくて。これダメージ無効ってジバルンバにも影響するのか。消し飛ぶ。動くな、動かない。え、今ギャンブルボディダメージ残る。え、やっぱりさ、あいつ硬い。あいつ地面耐性ある元から。スノードラゴンじゃなくてドラゴンウルフが、これやばい。一回しか動かん。バーストきて
なんで凍てついた？バースト読み凍てつくハード来た。暴走して？なーい、始まってる始まってる。いや痛すぎ。あ、くじけぬ心。くじけぬ心来た。ちょっと待って、次のターンまで生き残れないこれ。岩石落とし。バースト。ジバルンバ。勝てー。ジバルンバ。ジバルンバ。岩石。バカ。くじけるな。あー。おい、ウルフドラゴン強いぞやっぱり。さあ、それでは皆さん行きましょうか。出ました。え、このパーティー多すぎ。この なんでアンドレアでセットなのこれ。まひれしてるから。ただあんまジバルンバ関係ねえ。相手に身代わりがいないパターンはぶっちゃけきつい。ただでもこういう不利対面をギャンブルで乗り越えていくのがこのジジイ。乗り越えれる、やれるさ君なら。ぐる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 。大丈夫、いいよ。終わった。それは終わった。結局運。次のターン動くんじゃないこれ。いやまだ動けない。え、これ麻痺長くね。え、麻痺って何ターン。ぐるぐる。おいおいおい。いや だけどどうするこれ。まだ暴走でいけるこれ。時々ピューラいいよ。耐えて。ナイスナイス。お、暴走した暴走した。ピンチで暴走きて。ジバルピンチで暴走きて。ピンチで暴走きて。え、これやばそうだけど。やばそうだぞ、なんかとんでもないことしたぞこいつ。おい700。おい690。おい700。え、硬すぎ。え、ウサギ。ナイス。ウサギ硬すぎお前。おい暴走。おい暴走。何確定なんこれ。やばいって。おい、クジラ壊れてる。5連続暴走したけど、何が起こってんの。ちょっと食らったことによって、これピンチで暴走と超暴走アップの2つが合わさることによって最強になってる。こいつ倒せるの多分こいつだけだよ。自分に勝てるの自分だけ。あー、いや、なんだ、わからんな。身代わりかこれ。身代わりトンブレだか。いや、あんま関係ない。ゴッドライダー回復でしょ。魔法カード効かない。いや、いけるこれ。でもね、やることがねえんだよなこれ。ダブル身代わりでいいかな。リリパッドのやることがね、身代わり身代わりで凍てつく波動を対策して。いいね、相手が身代わりするとにんまりしちゃうわ。おたけびはこれシャンタクの遅いからシャンタクに入って効かなくなって、第一弾でシャンタク死ぬ。キャキュ、嫌がらせでそいつ捕まえる。ゴッドライダーが残ってる。光の波動でな。あ、うまいな、それはうまい。だがギャンブルジジイが、ギャンブルジジイ暴走して、やまびこして。どうなっちゃうの次のターン。お前らどうなっちゃうの。え、これさ、暴走がやまびこした扱いなのこれって。ほら、相手ひよってるひよってる。切断されるよこれ。これ切断される。おいおいおいしょ。強すぎ強すぎる。いや、これ、いや、これちょっと、やばいよ。なんか、あの、手を出してはいけないやばいものに手を出してしまったっていう感覚だ。あー、待って。え、これ、メタキンどうすんだろう。でっこ！リーゼットでっこ！いや、これどうやって戦うんだろうな。わ、これは、きつそうだぞ。2体、なんとか2体、メラメあ、いや、でもちゃんと戦ってる。マヒャジュデスは死ぬ。縛れる。動けない。
死ぬ、動けない、ジバルンバ暴走して終了。メタルスライムに、ジバルンバ、ジバルンバ暴走して、ジバルンバ、ジバルンバ、ジバルンバ、あ、ヤマビコ暴走したからか、これあ、しかもだってマホトーンかかってる、マホトーンかかってるやん、これ暴走したからメタルスライムに通るんだ、暴走したときは会心扱いで。ジバルンバ、ジバルンバ、ちょあ、メタれてるわ、あ、メタル系もメタれてるわ、これ会心で。うわー、待って、これこれミラー、もしかしてこれなんかミラーじゃね、これやること多分。いてつく波動からの魔法トーン決めたいが、インテラなんかやばそうだね。あ、甘い息、あ、身代わりしてよかったじゃん。あー、暴走してる、やまびこしてる、マジシャンさん、やばい、やばい、こいつやってること。あ、でもこれ捕まれる、やまびこ、いや、お前も負けじと、負けじとジバルンバ張って暴走して、やまびこいけるか、これどうだ、はいはい、耐える、はい、固い、体勢つけてる、これ次あいつのジバルンバのが先に刺さるよな、こっちにってなったらジゴスパーク打つしかない。マジか、これ猫窓理論上、猫窓とあれ、これ並べる、並べちゃう、と、あ、それで待って、そいつは押さえつけれる、あ、いや、そうなっちゃうか、で、何する、ミラーガイア死ぬ、ついよ、これ会心出さないとな、ゴールデンスライムは、いや、エルギオスでっかいのか、これやることが単調すぎる、これ3つしか技打たない、身代わり、いや、2つ、このゲーム技2つでいい、身代わりとジバルンバだけでいい、配信出しちゃえば関係ない。お、守りの切り、パリの息、この人ジバルンババウザー、何が起きた、おいジジ、何が起きた、お前ジジイ、それだいぶ先般だよ、今の急に敵殴りって、せめて守りの蹴り削れよ、せめて、ジバルンバボソ、ジジイ、ジジイ何考えてんのお前、賞金になってくれ、ジジイ、まだいける、これまだ全然いける、暴走してるから、ボー、やばい、いやでもさすがにジバルンバゴールデンスライム持ってたぞ、これでもう貫通します。ザオリク、はいはいはい、根に持っちゃって、ジバルンバ、ジバルンバ、あれジジイ本当にこれバーストしてる、ジジイ今日全部ダメだけど、ジバルンバ、んー、ジバルンバ身代わり意味なくて、ジバルンバボス、ジジイそれやめろお前、意味ねえから、ジバルンバくじける、心、殴れ、殴って、あーダメだ、あ、やめな、殴るなバーストまだ相手がバーストしてこれ負ける、ジバルンバボソボソ、ヤマビコ意味なくて、ねえジジイお願い殴らないで、これお願いジジイ殴らないで
頼む、自腹連覇してくれ。自腹連覇暴走しかないから、お前が勝ってんの。ナイス自腹連覇。え、待って、くじけで心2連出てるんだけど。自腹連覇ジジイ、ジジイ、行かれちまってんだもん。相手がバーストしたら負けるって、バーストで負けるから。いやー、ほらーほらー、あ、でもなんか防御してくれてる。これ殴られたら、あ、暴走来た、暴走来た、止まれー止まれー止まれよ、お前二重丸になってだろ。よーし、負けたらマジお前のヒゲ全部抜いてた今。さっきの猫だったら確かにラストスタンドでワンチャン。ラストスタンドって確定発動じゃない？あれ、なんかさっきこのクソでけえリーズでも見たぞ。どうせフェアリードラゴンが言ったからもうやってくること一つでしょ。お前が身代わりする、身代わり最後の意味。意味ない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 。なかなかこれ身代わり2連でいきなりインティを消せないのも強い、相手が。はい、え、お前が、おい、お手本見せてやれよ、じじい。おじいちゃん時々インって、やばい。え、今のタイミングで時々インって入るのずるすぎ。いや、これ食らったことによって暴走率アップが刺さるんじゃない。身代わりミラー、おたけび大丈夫、ジバルンバ、ジバルンバ暴走。 おじいちゃん、ジバルンバの数で負けまであるぞ。おじいちゃんこれ根に戻れるでしょ、これ。これで相手縛れる。でも2連根に持つタイプでなんか バグらないと。身代わり、え、待って、シャンタクだ、知らなかったんだけど。え、神展開来た、神展開来た、これ おじいちゃん、おじいちゃん一回 AI 一回行動に変わってないこいつ。え、これで3体まとめて殺すしかないって。え、でもだって会心3連でしょ、これいけるじゃない。え、さすがに持ってくでしょ、 HP2000 とかないと遅い。遅くなかった、そうだ、これバーストになった瞬間に火力上がったわ、なんか。あ、出た出た出た、あ、でも違う、これ即死の方だ、デスゴーゴン、破壊獣じゃない。ホイミスライム、時々守りの切り、ひたすら同じコマンドをしてるだけなの。叫び、おいよ、え、あ、根に持つタイプ効かないって、あれか、混乱してるから。おじいちゃん今までのあれを帳消しにするかのごとく頑張り始めた。いや、ガチャガチャだけど、これやってることガチャガチャだけど、7割ぐらい俺の勝ちになるガチャガチャなんだよな。もちろんガチャガチャじゃない、外れの確率が低すぎる。あ、呪文封じされた、やばくないこれ。生き残ったのでけー、これ AI に任せる。これいきなりピューロがついてる状態で上から光の波動がね刺さるんですよ。持っててよかった、光の波動これよ。おとなしい雄たけびって何だよ。で、しかもあいつを根に持てて、あとは暴走するだけ。おじお前、いや、これシャンタク殺さない調整、もしかして。シャンタク殺さない調整きた、あえて殺さずに、で、このデスゴーゴンが動けないからこの次のターンに頑張りましょうみたいな、そういう感じ。ここで3回やるつもり、お前もしかして山彦、そういう感じ。完璧な調整をありがとうって感じなんだけど、はい、
息吹。はい、嫌がらせ。はい、即死。ザキ攻撃食らったけど。ああ、え、カモやんこれ。もうテンプレパ、お手本のようなテンプレパ。こういうパーティーに当たった時に、まあでも一応必要か、一応ダブルミグは必要か。マダンテ、おもろ。シャンタクにマダンテ覚えさせてるのおもろいな。マダンテ最大ダメージこれあれっぽいな、600固定っぽいな。山彦、あれマジ終わったやん、こいつの時代ほんまに終わっちゃったやん。しかもめっちゃ硬いんだけど。暴走？暴走？おいいよ。おーい、耐えろ。800も食らわん。よし、勝った。これはもらった。これ襲いかかるわ。これバーストで火力を高めていく。一発一発が999の刃。ドーン。ただどんどん嫌がらせで火力が下がってくるんだけど、これやばいやばい、火力どん底まで下げられてる。これよかった、倒せた。出た、ゾーマが暴れちゃうタイプ。これスクルトをかけれるときにかけたいんだよな、ほんと。ドキドキインテ、回復力で負けちゃうかこれ。え、こいつで確定2回行動。ユニコーン、ナイス。ぐるぐるボディ強え。これはでかいぞ、これはでかい。で暴走を、で暴走、で暴走。はいはいはい、魔法コーンが刺さらず。あれ、復活の祈りは、え、復活の祈りって混乱状態の時使えないのかな。バスして縛るんだ、死んで。あれ、まあでもこれぐるぐるボディが やったな。これは普通にシャンタクが壊した。69、こういうやつとかは多分いい練習相手になる。身代わり黒竜丸、これ竜王だ、竜王のスキル。耐えた、受け付くはいいけど。死んで、いやでもリリパッド先落ちたか。暴走、暴走一回。これシャンタクは死なない、シャンタク死なないってことこれ一番理想的な展開じゃね、これ。一回キラマツーの攻撃で消し飛ばなければ、キラマツーに消し飛ばされなければ。ジバルンバ、ヤマビコ、ジバルンバ、さすがに勝った。さすがに勝った。これで火力下がるけど、バーストも消されるが、いやーでも待って、火力出てない。会心が強えんだ、会心が強えんだよ、そういうこと。結局会心が強いんですわ。いや俺ギャンブルジジイね、唯一の欠点として飽きたわ。